はい、おはようございます。久しぶりのね、土日から開催ということで集合したわけですけど、はい、今何時でしょう。9時14分。9時14分なのに大悟がいない。大悟がいません。大悟が来ていない。 LINE にも記録がつかない。電話も出ない。電話も出ませんでした。あ、絶対寝てるんだよね。あいつなんか土日から前って5時とかまで起きてるんでしょ。なんか楽しみすぎて寝られないとか遠足前みたいなことを言ってるらしいので、まあどうせ今回もそうだろうと思っています、はい、なので、まああいつ待ってられないので先にくじを引いて、はい、そこに行きたいと思います。じゃあ今回は俺が作ったくじを用いて引きましょう。引きます。映ってるかな。めっちゃおもろいねこれ。白石です。白石です。白石ってありましたっけ。いや、行ったことあるんじゃない。あの、ありますか、ね、なんかあのミッドさんが見つけた公園とか、あれ白石なのって。あれ白石でした。確か、うん、白石です。じゃあ白石に今から行きたいと思います、はい、行きましょう。土日か。新しい公園を1個見つけました。あんまり ここは何かあんのかな。白熊が2匹。なんかほんと来たことある気がするな。ここわかんないけど、ただ似てんのかな。似た公園ばっか見すぎてもうわかんなくなっちゃった。ナイス。よっしゃ。おーし、ナイスです。あ、大悟来たよ。ようやく来ました。じゃあ行きましょうか。はい、行きましょう。どんにちか。どんにちか。どんにちか。あ、富樫さんだ。早いね。合流早いっすね。ありがとうございます。いや、先生もちょっと、ここ止めて向こう行っちゃいました。俺、ちょっと向こうから。あー、そうなんだ。行きましょう、じゃあ。じゃあ行きましょうか。団長見つけて。いいよ。おー、やっぱ。やべー。はい、ね、大根。はい、じゃあ食べていただきます。メインは何ですか。四角ないですか。あー、チーズが美味しそう。あー、美味しそう。ジューシーです。いただきます。チーズが入ってます。まぶしい。食欲いいね。何ですかね、この麺は。これ何だと思います、トラシさん。ベビースターですね。惜しい。でもなんかよう分からない、なんか美容整形のクリニックの人とかコロナに詳しいとか出てるのはちょっと下にいますけど、僕は下で見結局だって全然専門じゃないのにそこに出て話すっていうのはちょっとこう、しかもそれで医者の権威を落とすっていうのは僕は感心しないですね。ここは使っちゃう。うまっ。ナイス。いや美味しかった、美味しかったから。美味しくはありますか。俺らはね、俺らは美味しいと思ってたから。半分以上残してた。じゃあ残したっていうか、いやあの後ね、こっそり、僕ちょっと体調悪くなったんですよとか言ってたから。ちょっとなんか、あまりの待ってない。
いや、おかしいはなかったけど、あ、まあまあ美味しいなって思ったけど、たっけしだから。だっておかしい。もうここでもう三一だよ、ね、三一。いや、まずくはないんですけど、なんかこの美味しかったほど、まずそうなとか、ね、なんか食感とか、ちょっと店の汚さとかがちょっと汚くない？おえみたいな感じ今。おえですか？